こんにちは、みーやんです。甘みシリケンイモリ、黒いのが珍しいのか、色の薄い子が珍しいのかなんて言ってたけど、成長するにつれて黒い子が増えてきました。ただ単に薄い子は色がついてなかっただけでした。みんな黒くなってきています。この子も黒くなってきている。黒は一匹だけだったのに、今見た限り三匹になってます。とんだ勘違いでした。みんな黒くなるんだろうね。ではこの辺で失礼いたします。